こんにちは。食事で結果を出す専門家、柏原幸男です。日本健康食育協会が監修をし、資格を取った、健康食育シニアマスターの先生たちが全国で、サポートをしているプログラム、体質改善、10日間で体質を、ね、一気に変えるという、プログラムがあります。プログラムの正式名称は、10日間若玄米リセットプログラム、ちょっと長いですけども、10日間で若玄米という食材を中心に食べて、体の機能をリセットするプログラムですね。若玄米リセットプログラムなんですけれども、通称食べる断食という、形で開催をしています。でこのプログラムを実践してくださった方、これまで2万人以上いて、いろんな雑誌でも取り上げていただいて、話題になっているんですけれども、そんな中で、ね、たった10日で人ってこんなに違いがあるのっていうような事例、写真で紹介をいたします。はい、ビフォーアフター写真ですね。こちら2人分の写真がありますが、ですね、まずこちらですね、もともとスリムで綺麗な、ね、方なんですけれども、ですね、まあ、なるべく太らないように、食べる量を減らして、いたという方が、10日間ですね、若玄米を中心に1日2合お腹いっぱい食べて、のアフターです。はい、まあ、そんなにこの方はもともと痩せることが目的ではありませんけれども、食べる量を減らして、痩せようとしている時より運動とか増やしてないのにお腹に縦筋が入って綺麗なラインになっていると思いませんか？腹筋をしてないのに腹筋が綺麗に割れてるという、そんな状態ですね。で、肌色の血色もすごく良くなって、実際に、とても元気で若々しく綺麗になりました。はい、食べないで、食べるのを我慢して、細いのをキープするのと、しっかり食べて元気にスリムでいること、ここには大きな差があると思うんですね。ただただ細くなることを目指すのではなく、綺麗に元気にという、ここで実現できるんじゃないかなと思います。でこちらの、方はお顔がかなり変化をしたと、もう顔色が全然違いますね。はい、でこちらの方もとっても健康意識、美容意識が強くて、スムージーとかそういう、ね、のを健康のために、美容のためにっていうのを実践をされていたんですけれども、思うように、ね、健康状態が良くならない、なんとなく疲れやすいし調子悪いしっていう方だったんですけども、実践していただいて、まずとにかく元気になったと。で、顔も引き締まって顔色も良くなって別人のようになったねっていう、まあ、そんな、結果が出てとても喜んでいました。体重よりも何でしょうね、引き締まって見えると結果的に痩せたように見える。で顔色が良くて元気そうだとそれだけで生き生きと綺麗に見えるという、まあ、そんな、ビフォーアフターのお二人でした。はい、10日でこんなに変わるってすごいと思いませんか？はい、食べる断食のビフォーアフターのご紹介でした。